皆さんこんにちは、まことです。今日の動画は元すっぴんからの登場なんですけど、久しぶりに Get Ready With Me を撮っていきたいなと思います。ちょっと先取りになるかもなんですけど、夏メイクをちょっと意識しながら準備していきたいなと思います。一緒に準備しながらとか見てもらえたらなと思います。では早速スタート。もうスキンケアは終わってるので早速メイクからなんですけど、はい、ちょっといつものヘアクリップをつけて、今使ってるスキンケアを紹介しておくと、化粧水はこちらエッフェオーガニックディープモイスチャーローションを使いました。これは沖縄で撮ったホテルルーティンの動画とかでも紹介はしてたんですけど、今これを使ってます。美容液はこちらディオールのカプチュールトータルルセラムを使ってます。これ2本目を使い始めました。前も動画で出てきたことあるんですけど、ちょっとリピして2本目です。でクリームはもう定番のアビブのクリーム使ってます。これももうリピしててだいぶなくなってきてるんですけど、朝用クリームは私これ使うの好きなのでアビブを使ってます。では早速ベースからやっていこうかなと思います。毎日メイクの動画とか Vlog の中でもメイクをしてたりとか、その時から使ってたアイテムとちょっと変えたもので夏のベースはやっていこうかなと思ってるんですけど、2パターン最近お気に入りのベースがあって、トレードポーの下地にこの話題のね資生堂のファンデを、この組み合わせで使うか、私がここ最近はずっと使ってるこのバイユアの化粧下地とクッションファンデっていう組み合わせにするかめちゃくちゃ迷ってるんですけど、まあ、バイワは今までも登場してるのでこっちで行こうかなと思います。でもこのお気に入りのね下地を紹介していくと、バイワのセラムフィットバランシングトーンアップクリームのクリア、私は結構ピンクとか色がついてる系のベースを使うことが多かったんですけど、これはクリアで、白っぽいこんな感じのベースで、 SPF50+PA4+ のもうしっかり紫外線対策ができる下地なので、まあ、これもデイリーメイクで使うことも多いです。またいつか紹介しようかな。今日はこっちでいきます。やっぱりクレード4の下地は今すっぴんの肌にのせるとファンデなしでもいいぐらい肌の補正力が一番高いかなと思ってて、ファンデなし派さんの人にはこのベースはすごく人気だと思うし、おすすめ。日常使いする日焼け止めとか化粧下地ももちろん大好きだしいいんですけど、やっぱりこの下地使う時は私は結婚式とかちょっとこうお出かけのシーンとかしっかりこう肌を作りたいなみたいな時に使うことが多いかも。なんか毎日のお散歩とか公園とかぐらいじゃなくて、しっかり用事がある時に使う下地かな。これはこんな感じで塗りました。で下地を塗ったので次はコンシーラー。コンシーラーは変わらずにずっとナチュラグラッセのブライトタッチリキッドピンクベージュを使ってます。私めっちゃ今日目が腫れてて、腫れるっていうか目がゴロゴロ系の腫れ方、昨日めっちゃ充血してて、なんか花粉症はだいぶ収まったかなと思ってるんですけど、最近も目が本当にゴロゴロするみたいな感じなんですけど、また別のやつが飛んでるのかな。今これを撮ってるのは5月で、天気がいい日に自転車こいだりしたらもう目が一発でアウトみたいな感じで超目が痒くなります。だからちょっと今すっぴんのコンディションが良くないんですけど、コンシーラーをクマの部分と、まあ、ちょっと気になるとこにやります。このコンシーラーはクマは結構自然に隠してくれるんですけど、多分シミ用とかではないからあんまりこう綺麗に隠れる感じではないんですけど、やらないよりはマシだからやってます。で次がファンデ。じゃあこれめっちゃ話題だよね。私もゲットしてしまいました。資生堂エッセンススキングロー220番を使ってます。こんな感じで美容液みたいにトロトロ伸びる系で、肌にのせるとわかるんですけど、ちょっと自分の肌よりも220番は黒いから夏の肌にはぴったりかなと思って私はこれを選んで使ってます。やっぱりまだあんまり焼けてないけど、夏どうしてもこんがりしちゃうかもなので、自然な暗さなんですけど、ちょっと肌色が今だとファンデの方が黒い。こんな感じで本当に美容液を塗るみたいにサラサラ馴染む
夜のスキンケアクリームを塗ってるみたいな感覚の塗り心地でファンデをつけてます。資生堂のこのファンデのイベントに行かせてもらって直接商品の紹介とか聞いてきたんですけど、ファンデに美容液成分を入れたって感じじゃなくて、美容液にファンデの色をつけたみたいな、独自のやり方でみたいな感じのファンデらしくて、確かに本当にその通り、だから塗ってる方がむしろ肌にいいみたいな感じらしいの、すごいよね。そりゃ話題にもなるなと思って私も使ってます。結構サラサラ系のファンデ、美容液みたいなファンデだからすぐやっぱよれちゃったりとか、化粧直しが頻繁に必要なのかなとかちょっと思ってたんですけど、なんか全然そんなことなくて、結構肌にギュッて密着されるつけ心地だから、そんなに私はお直しとか気にならないし、よれも意外と気にならない、しっかりツヤも出してくれる。グレード4のこの下地と合わせて使うのめっちゃ最強みたいなのをね、ツイッターでバズってるやつを見かけて、私もグレード4の下地そもそも使ってるし、ちょっとやってみようと思って使い始めたら、確かにこの組み合わせめっちゃいいかもと思って、お出かけ用の肌はこんな感じでやってます。資生堂のこの同じシリーズの下地もあるんですけど、それも私持っててサラサラ系の化粧下地なんですけど、それと合わせたらね、本当にめちゃめちゃツヤツヤになるんですよ。だからツヤ肌が好きな人はそのセットで使うのもおすすめなんですけど、私は夏やっぱり顔からやっぱ汗とか皮脂とかツヤが出やすい質感になるから、最初からベースでツヤツヤを作っとくと、もうそれが汗と馴染んじゃうみたいな感じかなと思って、夏はちょっと自分の中ではマット寄りの肌にする方が一日お出かけを通していい感じかなと思って、夏メイクはこんな感じにしております。はい、できた。このファンデほんとサラサラ馴染むから塗りやすいんですけど、調整とか補正とかをいろいろして作り込みましたみたいな肌に簡単になってる気がします。で、眉毛いきます。まあ、眉はあんまり今までと変わらないんですけど、はい、定番のケイトのアイブロウを使っていきます。私もともと眉毛がしっかりあるから、最初からペンシルで描くとキリッとしすぎるなと思って、最近は眉毛の形を描くっていうよりかは眉にのせるイメージで色つけるぐらいの感じで、なんとなくふんわり、この方が柔らかくなるなと思って、で、まあ、ちょっと足りないとことかがあるから、その後にペンシルで描くんですけど、今エクセルのペンシルを使ってます。ナチュラルブラウン、 こっちがブラシになってるタイプだからすごい使いやすい。パウダーをなじませて足りないところに付け足します。眉マスカラはもう安定のロム&を使います。これをゲットしてから私の眉毛は垢抜けたと言っても過言ではないので、言い過ぎ、でも本当にこれは結構垢抜け眉になる気がする。毎回メイク動画撮るときにこのことを言っている気がするんですけど、全然違うの、真っ黒の眉毛とやっぱ色がある眉毛で垢抜けた印象になると思うので、眉毛がもともとしっかりあるさんにはこのロム&の眉マスカラおすすめ。こんな感じです。夏はちょっと眉毛も明るい方がいい感じ、バランス取れるよね。ベースと眉が終わりました。次、アイシャドウ。はい、アイシャドウはこれを使います。エテューセのアイエディションカラーパレット04番がこんな感じのオレンジブラウンになってて、私もこれ最近ゲットしたんですけど、夏メイクの動画、まあ、これを撮るからなんかアイシャドウ新しいの欲しいな、新しいの使ってみてもいいかもと思ってプラザに行って、でじっとなんかいいのないかなと思って眺めてて、オレンジブラウンっていうのが普段も使いやすそうだし、このオレンジ味がやっぱり夏っぽい感じを出してくれるかなと思ってこれをゲットしました。でオレンジを全体のアイホールにのせて、ブラウンでちょっと引き締めるみたいな感じでのせていきます。使いやすいオレンジブラウン、イエベさん絶対似合いますみたいな、絶対定番で使えるわよみたいな色してます。はい、で私最近したいことあるの忘れてた。沖縄のホテルルーティーンでのメイク中もやってたんですけど、最近涙袋を描くのに
ハマってて、書くっていうか作り出すみたいな。これ専用のペンシルがあるかもなんですけど、私はとりあえずアイブローペンシルで、ちょっとこの涙袋の下らへんにこうやってちょっとわざとこうやって線を引いて涙袋を作らせて、でこれだとちょっとやばいのでちょっとぼかす。そしたらさ、めっちゃ涙袋出るのわかる。これをやっております。30歳にして涙袋が欲しくなりまして、やっぱ涙袋あった方がやっぱキュルンみたいな、目が大きく見えるしいいのかもと思って最近やってます。でもちょっと黒いのやりすぎるとクマが目立つから、そこのバランスは注意なんですけど、こんな感じで書いて指でちょっとなじませて、涙袋にはオレンジブラウンだとちょっと暗いから、まあ、今まで私が使ってるルナソルのこの明るめのベージュをのせる。こんな感じで涙袋を最近作っております。オレンジブラウンを全体にのせたので、その大幅の際のとこにこっちのブラウンをのせます。てかこっちがオレンジブラウンなのか、どっちもオレンジブラウンかも。名前で言うとこのちょっと濃いっぽい色をのせる。はい、こんな感じです。定番の使いやすいブラウンなんですけど、ちょっとオレンジ味があるから、まあ、夏を意識したメイク挑戦したいけど、カラーメイクほどこういろいろってよりかはデイリーがいいなみたいな人にはすごい使いやすいかも。で、アイラインやります。なんか今日メイクの説明ばっかりでさ、全然おしゃべりというか雑談ができてなくて、なんか今私今その余裕がない。久しぶりにメイク動画撮るからわたわたしてる。はい、アイラインはこれ変わらない、ずっと D アップを使ってます。アイラインは描き方は変わってないんですけど、このまつげの間はこう埋めたりとかせずに目尻にだけピッと伸ばしていきます。跳ね上げラインを私は描く派なので、大学生の時からずっとやってるんだけど、こんな感じでピッと引きます。あるなし好みだけど私はピッと引いちゃう。はい、こんな感じでしました。ビューラーを地元のドラッグストアで大学生の時か高校生ぐらいの時かに買ったやつを、高校生だったかももしかしたら、をずっと使ってることにこの間気づいて、なんかビューラーをそんなに買い直さなきゃって思ったことなくて、で友達がうちに来た時に化粧直しさせてってなって、ビューラー貸してって言われて、ビューラー貸したら、えこれ全然上がんなくねみたいな言われたんですよ。え、これやり、え、これ何みたいな、これ使ってんのって言われて、私本当に気にしたことなくて、まあやりづらいなとは思ってたけど、まつげ上がってるしなみたいな感じで思ってたら、そういえばこれやばいかもみたいな、めちゃくちゃ年季入ってるかもってなって、やっと新しくしました。まあこれが特別どこのビューラーとかではないんですけど、これもプラザで良さそうなやつを選んだんですけど、めっちゃ上がるね新しいビューラーって。ビューラーのさ、この黒い部分を変えたりとかはしてたんですよ今まで。それでこと足りてるみたいな、壊れることもないしと思ってたんですけど、いやさすがにこれちょっと使いすぎかもと思って、新しいのに最近変えました。まあ、お洋服とかもちろんそうだけど、新しく変えたいものはあるけど、私ずっとこれ使ってるなみたいなものは本当にずっと使ってるんだなって気づいて新しくしました。まあそれもね、もちろんいいことだとは思うんですけど、確かに全然使えなかったと思って新しいのを使ってみると、はい、っていう出来事がありました。マスカラは、マスカラもずっと変わってないウズのマスカラ、モテマスカラのブラックです。ブラウンにハマってた時期もあるんですけど、最近はまたブラックに戻ってきました。これね、買いたて、何本使ったんだろう今まで。これもビューラーとかアイシャドウと一緒に買いました。なんか化粧品とかシャンプー、コンディショナー、ボディーソープとかもなんですけど、日用品もだいたい一緒になくなったりしない？あれ何なんだろうね。一緒のタイミングで買い換えるから一緒のタイミングでなくなるのかな。アイラインもマスカラもだいたい同じタイミングで買い換えるかも。モテマスカラのさ、マスカラ本当にギュンって上がるし、しっかり上がったまんまこう下がってこない気がするのと、あと確かこれも美容成分が入ってるマスカラだったと思うから、まつげにも優しいから、すごくね使いやすくてめっちゃおすすめです。なんかこれ以外今考えられないぐらいこのウズのモテマスカラ大好き。このブラック使ったりブラウン使ったりしてます。はい、目完成しました。
で、チークとハイライトします。チークはしばらく変わってないアディクションのザ・ブラッシュパール11番を使ってます。これがやっぱり夏意識せずにデイリーメイクで使ってるんですけど、やっぱり夏メイクとか夏の肌にはすごくぴったり、結構濃いめのブラウンかなって思うんですけど、肌にのせたらねすごく肌なじみが良くて、チークつけなくてもいいかもっていう方にもおすすめ。あんまりこう色がつくって感じじゃないかな、ふんわりのせてます。最近のやり方、ハマってるやり方でもあるし、夏メイクにもいいかなと思ってるのが、やっぱこの鼻のここのラインにもちょっとのせる、こう延長してさささささっと、そしたらちょっと日焼けっぽい、日焼けチークみたいな感じになるから血色感が出て私は好きで、ここもやってます。はい、こんな感じ。あんまやりすぎると本当の日焼けというかチークですってなるから、もう本当にふんわりふんわりこの大きめのブラシでのせるみたいなイメージです。これは多分フェイスパウダー用にセットになってたブラシだったと思うんですけど、使いやすくてチークでも使ってるナーズのブラシです。で、最後ハイライトなんですけど、ハイライトは新しくゲットしました。ディオールのフォーエバーグローマキシマイザーのゴールドフェイスカラーです。こんな感じ、可愛くない？めっちゃ。これがカラー展開も何色かあって、一番人気な色はここが真っ白で、それはのせると本当に結構大粒のラメがあるので、キラキラさせたい時とかに使うクリアかなが一番人気らしいんですけど、私は一番肌なじみが良くて、まあこれからの季節、まあ、春夏使いやすい色がいいなと思ってゴールドにしました。ピンクともめっちゃ迷って、ピンクは結構上品なツヤとか血色感が良くなるのはピンクだったんですけど、肌なじみがいいツヤを出したいとか、まあ、日本人の肌にはやっぱこっちが合うかなって美容部員さんと話してこれにしました。こんな感じでこのグロスみたいな感じになってて、リキッドのハイライトです。可愛いよね、ちょっとゴールドでキラキラで、指でポンポンしてつけるのがおすすめということなので指でやります。高い位置にポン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 と。パウダー系のハイライトとかが乾燥しちゃったりとか肌になじまないとか浮いて見えちゃうみたいな人もいるし、それが苦手とか好みがあると思うんですけど、これはリキッドだから本当にちゃんとこう肌に吸い付く感じというか、肌にちゃんとしっかり乗ってくれるから使いやすくて好きでおすすめです。見えるかな、こんな感じのパーンとしたツヤになります。動画で見たらすごいパンとして見えるんですけど、実際は本当に肌の中からじわって発光してる感じ、デイリーにも使いやすいなと思います。はい、こんな感じでハイライトも塗りました。これめっちゃおすすめ、かわいい、見た目もさかわいいし、すごいなんか夏コスメにぴったりだなと思う。最近ゲットしてよかったなと思ってるアイテム。で、最後にリップなんですけど、リップはさ、もう私が最近本当に大好きでさ、動画とかインスタとか見てくださってる方、こればっかりやんって思われるかもなんですけど、ラカシリーズのもうラカ3色目をゲットしちゃいました。いつも私が使ってるのはラカの210番のハリーっていう色なんですけど、このハリーも使いすぎてなんか途中でボキッて折れちゃって、新しく買い直した。ハリーはデイリー使いしやすい。これはね、コスメコレクションっていう動画でも紹介してるので、そっちを見てもらえたらなと思うんですけど、今回新しくゲットしたのが、この同じラカシリーズの209番のニアっていうカラー。もう夏目行く用にゲットしました。もうオレンジ。あ、見て、ネイルの色と一緒。ネイルももう伸び伸びで買いに行かなきゃいけないんですけど。このリップ本当にこうスルスルつくし、まあ、見た目も可愛いし、色も肌なじみがいい、ちょっとどこかにブラウン味がある、ブラウンオレンジとかブラウン味のピンクとか肌なじみが良くて好きで使ってます。ニアっていうカラーはこんな感じです。テラコッタほど秋っぽくない夏って感じのオレンジ、可愛いよね。なんか動画で見ると私の肌が白オレンジみたいな感じなんだけど、もうちょっとなんか馴染んでるんだけど、こんな感じのリップです。今すごいネイルとも合ってて、なんかジューシーな夏っぽい感じのメイクになりました。私の今年の夏メイクこんな感じです。デイリーに使えるアイテムでちょっと夏を意識した肌と、まあ、目元口でやってみました。ちょっと髪も巻こうかな最後。はい、ハマってるスタバ飲みます。美味しい、これ
なんか髪こんな感じにしても夏っぽくて可愛いかもね。まあ、ちょっと今日巻くだけなんですけど、あの夏メイクということでもうタンクトップを着てるんですけど、トップスはこれ私が 9R とコラボして作ったタンクトップです。じゃん、こんな感じ。まだ私の元にも実物が届いてなくて着れてないんですけど、これはまたサンプルを今自分で着てます。エクリュっていう新色のカラーになってます。きなりっぽくてすごい肌に合うのでめちゃくちゃ着やすいから、この新色もすごくおすすめです。最初に白黒ネイビーを発売してたんですけど、予約の時点です本当にありがたいことにご好評いただいたということで、この色も本当にずっと候補にあったんですけど、生地の関係とかで諦めてたんですけど、調整でしてくださって新色としてこれも出したので、色違いであっても絶対に使える。今年本当に私もこればっかり着るんじゃないかっていう、着心地も最高だし、結構ねストレッチとかも効いてて本当に何年も着れるタンクトップだと思うので、ぜひ、ね、追加購入というか新しい新色としてゲットしてもらえたら嬉しいなと思います。宣伝になっちゃったんですけど、温まりました。髪を巻く動画を撮ってるのでそっちを参考に見てもらえたらなぁと思うんですけど、今日もいつも通りざっくり巻いていきます。今日もまつりさんはスクールに行っておりますので、今日の予定は一瞬会社に寄るのと、それこそネイルが伸びてるからネイルを買いに行って迎えに行くっていうスケジュールです。だからそんなにこう気合を入れて髪は巻かなくてもいいんだけど、だいぶ髪伸びたよね。どうしますか私。結婚式終わってからバッサリ切ったボブは思い切り、ちょっとまだ今んとこ勇気がないんですけど、もうちょい短くてもいいかなとは思ってるから、ちょっと短めにはするかもしれないけど、ロングとさボブさどっちが好きみんな。でもこういう質問したらだいたいボブ好きでしたって言ってくれるんだけど、自分的には髪が長い方がいろんなアレンジができて服に合わせて変えれたりするからいいかなとは思ってるんですけど、まあロングっていうかある程度髪長い方がね。ちょっとざっくり緩すぎるけどちょっと巻きました。ヘアオイルはソエルを使います。そういえばこのソエルも私本当に好きで、スキンケアもそうだしヘアケアもそうだし、結構いろんなところでさ動画とかでもソエルを紹介させてもらってるんですけど、新しい固形石鹸の撮影をまつりと一緒にさせてもらえたので、しれっとねソエルの商品ページとかにあのまつりと一緒に写ってる写真とかが載せてもらったりしてるので、ぜひ見てもらえたらなと思います。固形石鹸めっちゃいい、ソエルの本当にいい匂いだし、親子で使えるし、よかったら見てみてください。まつりさんがお風呂に入ってて、あわあわの写真とかがすごくなんか可愛く撮ってもらえてるので、これハンド用ボディ用オイルでもあるから、なんかソエルの時はいつもこうやってしちゃう。ハンドクリーム代わりにやって、はい、完成です。夏はお団子したり、ポニーテールしたりとかも多いと思うんですけど、ちょっと今日は緩く下ろしてます。はい、以上が夏メイクの準備動画でした。では今日も見ていただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。